階段を一人でに登ってくる風船。この風船の正体とは、子供のために買ったエルモの風船。けれどその日から家の中で奇妙なことが起き始めました。風船が勝手に地下室のドアに向かって動き出す。さらに子供が近づいた時だけ風船はドアの向こうへ入っていきます。そして数日後、夜中に物音がして地下室を見に行くと、階段を一人でに上がってくる風船が。風船はまたドアの前に戻り、そして今度はなぜかドアが開いていました。カメラがドアの上を映した。その時、髪の毛とうっすら目のようなものが。これはただの風船じゃない。誰か、あるいは何かが風船を使って子供を地下に呼び込もうとしているのかもしれない。